はいはい、むっちゃ簡単。アマゴのいけすね。これね、ここに、L 型のねバルブ、こっちからね山の湧き水のホースを突っ込んでね、でここから水が出て、水がたまるね、こうやってね。でここからオーバーフローで、外にこう抜けてね、こっちから入ってこっちから出ていくと。で飛び跳ねるんで、蓋を押してロックしてね、これで1泊2日生きたままね、川魚この中で湧き水を、山からのこのホースをねここに突っ込んでかけ流してね、ブクブクなしで持って帰ります。ちょっとねここ蓋がね金属製がないんで隙間があるんでね、ビニールテープ二重張りにして、この本体とね蓋の隙間がちょっとでもなくなってね、車の中で水がねこう動いた時に漏れてしまうんでね、防水っていう意味でこの縁にねビニールテープを今2周巻いたんやけどね、あと3週間4週巻いたら気密性も良くなって車の中も濡れないっていう感じでね、魚持って帰るときはねこの山水のホースを抜いてね、チャプチャプした穴が開いてるんで、キャップでこうやって止めてね、もう水がこっちに逆流してこないようにキャップして、でこっちのね排水のこっちの排水の穴もね、次も車の中ではこうエアポンプをね使わなあかんので、このエアポンプのこのホースをね、エアポンプのホースをよいしょ、ほらな、よいしょ、通った。ね、こういう感じでエアポンプを、この排水からこういう風にして、これね初めて作ったんでうまいこといくかどうかちょっとね、キャップ外して、かけ流しにこうしてね、なんちゃっていけすだけど、次ね獣人さん行った時に超簡単渓流魚用いけす作ってみました。まだね使い心地とか改善点あったらね、これから改善していきたいなと思います。そういうことでバイバイ。